知ってるよとか家の場所知ってるよとかっていうのを見せてもらったこともあるので、本当に現状今私は川の中に立っています。川の中にいます。川にいるんです。なんてなー。流れてく君をめぐる抑えようのない思いがここにあんだ。耳を塞いでも鳴り響いてく君が歌うテンポで刻む鼓動